今回で8回目となる親子板前教室日本さばける塾 in 山梨がここ山梨修法調理師専門学校で行われています。皆さんさばけるマスター目指して魚を使った料理にチャレンジしていますよ。集中しています。何をさばいてるんでしょうか。海を知り、海を守り、そして豊かな海を未来へつなぐ海と日本プロジェクト in 山梨。日本さばける塾は日本財団と日本さばけるプロジェクトが魚に触れる機会の少ない親子に調理を通じて海とのつながりを考えてもらおうと各地で開催しています。今回参加者の皆さんがさばく魚はアジ。講師の魚宗北口分店の藤巻博明さんからコツを学び三枚おろしに挑戦。アジの塩焼きを作ります。初めての三枚おろしに一生懸命アジと向き合う子どもたち。お母さんも真剣。ここにスライドするところが難しかったです。おろすということは家でしないのでとても勉強になります。上手にさばけたら最後に小骨を取り除きます。綺麗に取れました。皆さん今度はお寿司を握っています。握っているのは山梨県の郷土料理甲州寿司。甘いタレが特徴です。美味しいですね。懐かしい味ですね。自分たちで調理し食べることで山梨と海とのつながりをより感じることができました。最後に参加者の皆さんにはさばけるマスター認定証が贈呈されました。私あまり魚が好きじゃなかったっていうことをきっかけで今回申し込みさせていただいて、まんまと好きになってくれてよかったなと思ってます。そう、お寿司は嫌いだったけど今日お寿司が好きになれてよかったです。魚のさばき方だけではなくて海の環境問題とか山梨のお寿司の歴史とかも初めて知ることができたのでとても楽しかったです。で、海とのつながり、魚とのつながり、まあ、今週の文化としての握りですよね。それをうまく伝えていけたらいいなと思います。皆さん、これからもさばけるマスターとしていろいろな魚に触れてくださいね。はーい。海と日本。この他にも全国のおすすめ動画が公式 YouTube チャンネルに載っていますのでぜひご覧ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。